ブンブン。ハロー YouTube。どうも、マサルです。今回は先日発表されました、マイネオの新しいサービス。そのサービスの詳細につきまして、もうすでにマイネオの公式サイトの方に掲載されていますので、そちらにつきましてご紹介したいと思います。掲載されているのは、こちらのマイネオ公式サイトから飛ぶことのできる公式ブログ。こちらの方に詳しく掲載されています。掲載されている内容としましては、まず、今回発表されたサービスの概要。サービス名としては、パケット放題プラスというもので、この料金だったりサービス内容が詳しく解説されています。ざっくり言いますと、これはオプションサービスの一つで、他社の格安シムでも多く提供されているような、高速通信と低速通信を切り替えるサービス。特にこのパケット放題プラスがお得なポイントとしては、低速通信の部分になります。通常ですと、マイネオの通信を行う場合、高速通信ですと、あまり混雑していない時間帯ですと、だいたい 50Mbps ぐらいの速度が出たりするんですが、このパケット放題プラスを有効にすることによって、その 50Mbps の速度を制限して 1.5Mbps とします。1.5Mbps と言いますと、だいたい昼休みの時間帯など、混雑した時間帯と同じぐらいの速度になりますので、決して快適とは言えないものの、このサービス何が優れているかというと、他社の場合、強制的に低速通信にした場合、速度が 200kbps など、メールするにもややややりづらいというような速度に落ちてしまいます。それがこのマイネオの今回発表されたパケット放題プラスの場合ですと、速度は 1.5Mbps と、ちょっとしたネットサーフィンをするぐらいであれば、なんとかできる、割と実用的な速度でありながら、この速度に切り替えることによって、高速通信を消費することがなく、無制限で通信できるというのが、今回発表されたパケット放題プラスのとても優れているポイントです。基本的にこのサービスというのはオプションサービスとなっていて、これだけで契約することができず、基本的に何かベースとなるマイネオのサービスを契約している方が、オプションサービスとして追加料金を払って契約することになるサービスになります。もうすでに料金につきましても発表されており、月々385円。この料金を今契約しているマイネオのサービスに上乗せして払うことによって、このパケット放題プラスを利用することができます。もちろん、自分が長く使っています IIJ MIO の場合は、そういったオプションサービスを払わなくても、IIJ MIO クーポンスイッチというアプリを無料で入れることによって、自分で手動で高速通信、低速通信を切り替えることができ、料金もかからないということになっていますが、IIJ MIO の場合は低速通信に切り替えた場合、速度が極端に落ちてしまい、あまり実用的な速度で通信することができない中、このマイネオのパケット放題プラスにつきましては、低速通信でもある程度高速で通信することができますので、そういう意味では追加で385円かかってしまいますが、ついつい高速通信を使い切ってしまうことが多いという方の場合は、このサービス加入する価値は十分あるかと思います。基本的には385円月額料金がプラスされることになりますが、今契約しているサービスによっては、この385円払わなくてもいい場合があります。具体的には、現在すでにマイネオで 10GB 以上のコースを契約している場合、この場合は無料で利用することができます。ということで、このサービス契約した方がいい方というのは、10GB よりも下の高速通信のデータ量で契約している方が、ついつい普段、高速通信を使い切ってしまう。要は、今契約中のデータ量では足りなくなってしまうということが多い方などは、このサービスに加入しますと、月々プラス385円で 1.5Mbps には制限されてしまいますが、その速度で無制限で通信することができますので、そういう方などは加入する価値は十分あるかと思います。逆に、今契約中の 5GB のプラン、この 5GB のプランを契約していて、毎月この 5GB の高速通信を使い切ることがないという方の場合、そういう方の場合はむしろ加入しない方がいいかと思います。加入してしまいますと、毎月の支払いが余計に385円増えてしまうことになりますので、今契約中の 10GB 未満の高速通信のデータ量でも十分使い切ることなく使えているという場合は、今回のパケット放題プラス、加入しない方がいいかと思います。ということで、今回は、マイネオの方から発表されました、新しいオプションサービス、パケット放題プラスというのもご紹介しました。
なお、実はマイナーの方はこのパケットフォーダイプラスというサービス、この人のサービスは以前からもあって、以前の倍ですと制限される速度が 500kbps でした。 500kbps でもギリギリメール程度であれば行うことはできますが、かなりストレスがある速度でしたので、今回 1.5mbps と3倍になったことによって、過去に同様のサービスに契約している方もこの新しいものの方に乗り換えた方が圧倒的に快適に通信することができますので、以前のサービスは 500kbps であまり快適に使えなかったということで、オプションサービスをつけていなかった方というのも、今回新たに発表されたパケット放題プラスの場合ですと、もっと快適に通信できるようになりますので、改めてこのオプションサービスへの加入検討してみるのもいいかと思います。また前にように限らず、各社格安SIMの方から何か新しいサービスが発表されましたら、別の動画でご紹介したいと思います。今回は以上です。グッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。